はいどうも、北野社長のフェルトは青井くんです。そして、いやどうも、東海のハットシーズン、ありがとうございます。長いこと準備時間がドキドキ、おたけをやろうじゃないかと。シンプルだね。シンプル、まあ、本来のおたけなのって。そうなんですよ。だからちょうど去年の今頃ですよ。そう、え、もう1年経ったな。え、そうでしょ。あれ8月の10ぐらいに上げてる。本当にコメントをたくさんいただきまして、はい、そのコメント一番良かったのが、うん、清水さんおたけうますぎっていうのは本当良かったんです。あー、あれ嬉しいですね。としみつさんもう一発のおたげしに育てたいなと思って。あ、逆にね、思ってですね、自信ですね、逆にね、はい、これが第一弾っていう。だから今回はとしみつさんおたげ成長期第一弾。第一弾新しい技を今回一つ覚えてもらって、最後にその全員でまとめして、おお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 成長の第一弾。はい、それじゃあ1年ぶりのおたげ、おたげやっていこうと思います。アマテラスっていう技を。アマテラスよく聞くじゃん。伝授しようかな。もう一個ね、ここでどうするおたげのね、アマテラスとか、とか次回は聞くよ。あ、そうか。アマテラスはなんかステージとかでも最も入る技なんですよ。全員揃えても綺麗に映る技なんで、うん、これは覚えてそうはないかな。まあそうだね。そうですね。そうもない。夏結婚式もあるんですよ。お酒やんのね。スーパーさん、はい、ありがとうございます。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 あり
ゃあここからはサイリンも光らせまして、はい、やろうと思います。はい、すごいな、こんな日が来るとは。おー